言い訳かな。行きなさい。暖房器具かな。〇〇さんおはよう、〇〇さんおはようとは言わないじゃない？そうだと思って、好きにしてみたいになるから。長島の一日。生きてるだけで偉いと思います。てっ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 て。よいしょ。やっほー。皆さんこんにちは。小原の部屋へようこそ。今回やる企画なんですけど、約半年ぶりだそうです。相談室やろうぜってことで、多分先日公式 X の方でご質問ご相談を募ったみたいで、投稿してくださった皆さんありがとうございました。ただ私あえて見ないようにしてたので、一番上ぐらいに載ってる方のは見てしまったんですけど、それ以外のは見てないので答えられるか分かりません。なんか前通常となんか恋愛系のとかやりましたよね、相談っていうか質問っていうかなんか。そうですね、前回確か恋愛系で絞ってたんですけど、今回特にテーマ設けてないので、結構いろんなジャンルでご質問いただいてました。わかりました。じゃあ早速読み上げていこうと思います。はい、ではまず一つ目です。コウさんも似たような悩みあるかと思うんですが、猫が心配で会社に行きたくありません。どうすればいいでしょうか？言い訳かな。行きなさい。大丈夫。意外とあなたがいなくても猫はどっちかっていうと人間の赤ちゃんよりしっかりしてると思う。トイレとかも猫ちゃんによると思うけど、教えて覚えたらもうそこでするから、おむつ替えるとかもないしさ、人間の赤ちゃんみたいな。本当に猫ちゃんの性格にもよるだろうけど、多分この質問から伝わってくるに8割ぐらいあなたの感情だと思うから心配ならペットカメラをつけたらいいんじゃない？だいたいつけると寝てっから。つけてますか？つけてますよ。だからこの仕事だとハウステンボス行くとか、それこそ台北に行くとか、1泊あと2泊とかになってくると、心配っていうよりちゃんとご飯食べてるかなとか、なんか気になったりはするから見て。でも向こうは多分分かってないと思うけど、ペットカメラがいいんじゃない？はい。じゃあペットカメラを買いましょう。買いましょう。続いて、両親に日頃の感謝を込めて何かサプライズをしたいのですが、ココちゃんがご両親にサプライズをするとしたらどんなサプライズをしますか？とのことです。そんな頻繁にサプライズはしてないですけど、凝ったことをやってもいいと思うけど、なんかちょっとそこまでするのが恥ずかしいっていうんだったら、純粋にそのご両親の好物、お酒でもいいし何でもいいからと一緒にお花とか持ってってもいいんじゃない？多分持ってったら持ってったで、今日何の日でもないけどどうしたのとかって、何よなんかちょっと気持ち悪いとかって言われるかもわかんないから、ちょっとそこで照れくさいながらも、いやなんかいつもお世話になってるしみたいな、でもいいし、なんか本当にちっちゃいお花でもいいと思うし。私はそんな毎年したわけじゃないけど、30歳の節目を迎えた時に家族全員に手紙を書きました。素敵ですね。ちょうどその写真集を発売するタイミングでもあったんで、おめでとうって誕生日って言われるじゃないですか。ただ私としてはおめでとうっていうよりありがとうを伝える相手が誕生日はあるなと思って、父と母がいるから、なんかそれも込めて30の時に手紙書いて、結構なんか3枚ぐらい書いて、でもなんかなかなかない機会かなと思って。でもご両親には刺さると思うよ。なんか何をされても。そうですね。と思いますね。はい、ありがとうございます。続いて、この時期ならではですね。朝寒すぎてベッドから動けません。どうすればいいですか？生々しい答え方しかできない。タイマーでエアコンを入れるようにしとくとか。確かに。なんかあったかくなる暖房器具とかもタイマーでつけられるやつとかあるから、それしかないよね。なんかホットカーペットずっとつけとくっていうのもちょっと危ない気もするし、それが一番な気はするけど、めちゃくちゃ着込んで寝るとかですかね。筋肉つけたら暖かくなったりしないんですか？わかんない。脂肪より筋肉いっぱいある人の方が寒くなさそうじゃないですか？どうなんだろう。脂肪って冷えやすいからわかんないけど。確かに。体温は高いだろうね。確かに。すっごいあったかいカーディガンと部屋用の靴下をもうすぐ手の届くところに置いとくとかしかないよね。いやさすがにもうあったかくなれっつっても無理だからさ。布団の中で履いてから出るとか。
ですかね。しかない気がする隣で靴下とかと一緒に寝といたら自然と暖かくなってるの。絶対靴下どっか行ってるでしょ私が何回かやったことあるのは、猫のミルが近くで寝てるんですよ。だから寒いっていうより起きたくない、まだ寝てたいって感情の方が私は強いんですけど、ってなってふってみると大体もうバチバチに起きたミルがこうやって見下ろしてるから、私のこと。寝ぼけながらその子を布団に一旦引きずり込み、そうミルはずっとのちみたいになってるから「ねえおはようねって言うともう嫌なんじゃない？じっとしてるのこうやってされてんの。だからもうってどっか行っちゃうの。そうするとなんかちょっと寂しくなるから追いかけるように「はい起きます」っつって起きるから、ペット誘導ペットに誘導されるっていうのもあるけど、暖房器具かな結局そうですね、文明に頼りましょう。文明に頼りましょう。続いて、その素敵なお声は何歳頃から確立されていったのですか？大好きなお声ですって。ありがとうございます。わかんないな。でも割と記憶はないですけど、自分の小学校2年生の時こういう声だったとかって記憶はないけど、小学校2年生ぐらいの時で、それこそ睡眠を学習発表会でやるってなった時に担当してたその担任の先生からも「ほのみちゃんは声が通るから」とか言われたり、運動会の時って必ずこう実況してくれる生徒いませんでした、放送員の、ね、赤組さん何番なんか今1位ですとかってあれもやってって言われたりとかあったから、もしかしたら小学校ぐらいからなんか特徴はあったんじゃない？なんかそういう素敵な声ねとかじゃないかもしれないけど、だから誰か呼ぶとかって時もね、ちょっとお前呼んでとかって言われたりとか、それこそ部活の顧問の先生にちょっと体育館の奥にいる誰々ちょっと呼んでくんないって言って「なんで先生呼べばいいじゃん、私声通んないんだよ」とかって言われたりっていうのはなんか日常的にあったから、もしかして小学校ぐらいからあったのかもしれない。ただ思うのはよくみんな言われるんだけど、デビュー当時のお芝居って違うじゃないですか。私もうすぐ9年目に入るんですけど、春からやっぱ私もデビュー当時の見るとお芝居も初々しいし声もそもそも違うんですけど、それって多分ここをずっと鍛えてるような仕事をしてるから磨かれていくっていうか、職業病っていうか、なんかやっぱ仕事してると慣れてくるじゃない。でもメイクさんでもそうだし、カメラマンさんとか何の仕事でもそうだけど慣れてくるじゃん。だからそれと一緒で多分喉も慣れてくるから、プロ用の声になってくるんじゃない。だからその声の状態で素人だった時の喉に戻してって言われてもできなかったりするから、だから多分こう慣れていくっていうか磨かれていくっていうかっていうのもあるのかもしれない。声も垢抜けていくみたいな。それかも。垢抜け？見た目は変わってないけど声だけは垢抜けるっていうのはあるかもしれないね。あれも素だし今も素だし、今も素だしって感じかな。あざっす声に関してでした、はい。続いて、今年新たに始めたいことはありますか？あるけど言わない何言系ですか？言えよってなんだろうでもほんといろいろある。そんなに連休ないと思うけど、いろんなところに旅行行きたいなと思ってるかな。それこそ1月、これやってるのは2月かもしかして3月とかになっちゃってるかもしれないけど、1月も旅行行ってるはずだし、3月も旅行行く予定だし、なんかいろんなものを見たいなっていう風には思ったりしてるかな。今年の年末には小原さんにやりたかったことが何だったか分かりますかね？たらいいね頑張ってください。はい、なんかちょっとわからないですけど。頑張ります。続いて、これもこの時期ならではなんですけど、受験生です。毎日志望校についてのたくさんの情報に混乱させられながら勉強頑張っています。一回限りの人生を楽しんでやろうと思う中、やっぱり不安や焦りで押しつぶされちゃいそうです。ココちゃんは不安や焦りをどうやって乗り切ることが多いですか？なんだかんだなんとかなるっていつも思って生きてるから受験はね、日々の積み重ねだろうから、なんか土壇場になってっていうのはなかなか無理な話ではあると思うんだけど、まずは頑張ってね。でも頑張ってっていう言葉はたくさんいろんなところから言われてる言葉だと思うから、とにかく寝れる時に寝て過ごしてほしいなと思うけれども、私の場合はそうだね、なんかこういう
ある意味特殊な仕事をしてるからオーディションも受からなければお仕事もないしっていうようなお仕事をしているからやっぱり「へっ!」ってやってるけど、正直やっぱ不安とかそういうプレッシャーとかっていうのはなんか隣り合わせっていうかなんか常にそれと二人三脚してるみたいな感覚はあって、なんか何年か経てば大丈夫になるのかなってちょっと一瞬思ったけどデビュー当時そんな簡単な世界ではないね。だから私は多分この仕事を辞めるっていうことをしない限りはそれとずっと付き合っていくんだろうなっていうふうに思ってます。だからその気持ちはすごく形は違えどすごいわかるなって私も知りたいでもなんか多分今生きてる人生活を日々過ごしてる人表ではニコニコして充実もちろんしてる生活はあるんだろうけどでもじゃあ何にも不安とかがないかって言ったらそんなことないから何かしらちょっと不安になるようなこととかと隣り合わせになりながら生きてると思うから自分だけじゃないって思ってほしいかなって感じですね。生きてるだけで偉いと思います。本当ですね、はい、では続いて、うん自分らしさに気づけるようになるかなと思い今年から日記を始めてみました。小原さんは何か続けている習慣はありますか？でも今年すっごい久しぶりにスケジュール帳を買ったんです。無印で手書きのそう買って今んとこ続いてる。なんかこの日は何々のイベントっつうか自分の楽しみなこととか、これのアフレコ初日とかなんかその書いて、あとは日記みたいに日にちごとに書けるスペースがあるページがあるから、そこにいろいろ書いたりしてる。なんか文章が小学生みたいででも続けることが大事ですからね。だから今年終わるぐらいにそれが埋まってるかちょっと報告できたらいいな。私はなんか3月ぐらいで終わってもう全部白紙みたいな私そんな感じだからさ続かないんだよね。またちょっと定期的にじゃあ聞きますね。怖いですはい、続いて人の顔と名前をなかなか一致できない時があります。小原さんは人の名前と顔を覚えるの得意ですか？得意じゃないです。なんかやっぱ印象的なんてことがあれば覚えるんですけど、よく言われるの、その覚えるよねとかよく覚えてるねとかって言われるエピソードもあったりするんだけど、やっぱそれなりの私にとって印象に残るエピソードがあったから残ってて、例えば変な話 YouTube チームとかもさ人数が限られてるから覚えられてるけど、例えばアニメのアフレコ現場って言っても今私が出演させていただいてる作品は何作品ですとは言えないけど、例えば複数あって現場行くと多分20人以上はキャストさんスタッフさん含めいらっしゃるから、よく会ってても会話交わさなかったら〇〇さんおはよう〇〇さんおはようとは言わないじゃないそうおはようございますって入っててお疲れ様でしたとかっていう感じだからすごい必死。あともっとリアルな話、デビュー当時に会った人に久々に再会してずっと会ってなかったりした時に伊藤さんだっけ山本さんだっけみたいなのにはなったことはある。だからなんか不意に別のスタッフさんが「何々さん」って言った時はそうだと思ってよくやってくれたと思って覚えようって思って台本にこうやって書き込んだりとか、それぐらいしないと覚えられないぐらいの方々に会うから、なんかとある芸能人の方とかもさ一人一人の名前を覚えてるとかっていう方もいらっしゃるじゃない。だすごく尊敬してる。そういう人に私はなりたいなんか詩であるよねでも得意不得意ありますからね、得意なんでしょうねきっとそういう方はね。羨ましいです。続いて、うん地元の友達がどんどん結婚していってこれまであった集まりがどんどん減っています。こちらの友人とはまた違う楽しみがあったので正直寂しいです、ココちゃんの今の友達付き合い事情はどんな感じですか？正直すごい友達多そうとかって言われたりはするけど、すごいリアルなことを言うとあんまり学生時代で一緒に過ごしたお友達とかでつながってる人は正直多くない方だと思う。小学校中学校の時の友達で連絡先つながってる子って多分片手で数えるぐらいしか正直いなくて、高校とかもそうかな。でやっぱ私が今主に仲良くしてるのって家族とかは置いといたとして、やっぱ
このお仕事で一緒に仕事してる役者仲間、あとはまあこういうお仕事でご一緒する方々がやっぱメインになるよね。でもみんなそうだと思うよ。だからなんか年末年始にいや地元戻って地元の友達とかって話聞くと素敵だって思う。自分の中で変わってるんだろうなと思うのは、もう生まれた時からずっと付き合いがあるいとこはものすごい仲いいから、言ったら年に2回ぐらいしか会わないぐらいの仲なんだけど、なんかもう会ったらハイタッチするぐらいの仲だし、私のこの仕事YouTube の小原の部屋とか、あとは他作品のアニメのイベントとかにも喜んで来てくれたりするから、友達とかじゃないけどいとこだったらもうずっと生まれてからの言ったら付き合いだからのはあるけど、友達っていうとあんまりそんなに多くはないかもしれないね。でもいいんじゃない？なんかそれぞれの形があって。そうですね、環境が多分近い方が会いやすいとかもありますもんね。なると思う。では続いて、YouTube メンバーのスタッフさんのお仕事で小原さんがやってみたいお仕事はありますか？これ実は偉い人が面白いですねって送ってきたんですけど。絶対にメイクさんはやりたくない。あ、そうなんですか？その人の良さを引き出せる自信がない。だからこそ私はすごい、まあどの仕事もすごいけど、メイクさんってすごいなって思う。やっぱ自分じゃないから客観的に見てこういう良さを引き出せるかなとか、最近こういうのしてたからちょっと違うのやってみようとか、やっぱ言ったら他人だからこそ見える見え方でもあると思うから、すごいなって思うけど、なんかそういうとこ私気にしちゃうから、多分前髪の分け目こっちが本当はいいんだろうなとかなんか考えちゃったりするから、なんかもう好きにしてみたいになるからメイクができない。なんだろう、カメラマンがいい。私写真撮るのは正直得意ではないです。ただ映像を撮るのは好きなんですよ。例えば冒頭始まりでロケするってなった時に、もう足元からアスファルトのところからこうやって置いて、なんか歩いてってもらうカットをちょっと撮ってみたいな、なんかそんな凝ったことやったらすっごい時間かかりそうだから多分出る人が嫌がると思うけどそういうのはやってみたいかもしれない。やべえ、これが企画になったらどうしよう。誰が被写体になってくれるの？長島さん長島の一日オフの8番出口映画になったからさ対抗してく長島の出勤みたいな。密着ドキュメンタリー長島の出勤、地下鉄で撮影なんかできないよねでは、最後です、優柔不断でなかなか決断できないことが悩みです、友人と出かける時などは自分はどちらでもいいので相手が行きたい方に合わせようとなるのですが、相手も優柔不断の場合お互いに合わせようとしてしまい一向に物事が決まりません、ココちゃんはこういう時どうしていますか？優柔不断とは思ってなかったけど、割と私が仲良くする方々ってどっちでもいいよとか何でもいいよってやってくれる子が多くて、多分こう言うんだろうなって思ってあらかじめ前日に考えてる。なんか仕事終わったらなんか遊ぼうねとかご飯行こうねって約束をしてたとして、例えばその当日じゃあ仕事終わりました、ご飯どこ行こうかって言ったらどこでもいいよって絶対、いやでもむしろ逆にここ行きたいって言われたら行くってなるんだけど、でも何でもいいよって言われる気がするから、その現場終わりのこの辺だから、帰りとか考えたら立地的に帰り考えるとこの辺がいいか。この辺で気になるとこなんか3軒ぐらい絞っといて、終わったどこでもいいよって言われたらこの辺のねこれがとかって言うと大体こう乗ってくれるから、でこの3軒4軒ある中でもどれでも嬉しいなって言われるパターンもあるからなんとなくじゃあここ行ってみようってこの近くにこれがあるから覗いてみて、混んでたらこっち行こうとかってやってる。じゃあいろんなパターンを想像して事前に準備をしてる。そうだね。でも逆にもうすごいリストとか上げてくれる人が相手になると、こっちはなんかありがとうございますってなっちゃうから、多分相手に合わせてるんだとは思う。どっちの方が楽とかは特にないですか？提案してくれた方がやっぱりなんか楽なんじゃないかな。だからその中でも多分どうしても行きたいところがある人って恐る近くにこれがあってこの期間しかやってないからちょっと寄ってもいいかなとかって言われることがあるから、行きたいんだなどうしてもって思うからいいよって言ったり、行こうって言ってことが多いかな。事前に下調べを、しておくといいかもしれないね。やっぱ
日々みんな悩んでるんですね、ちょっとしたことで。共感できる悩みとかありました？でもいろいろ共感はした。やっぱみんななんかこう悩みっていうと人間関係だね、たどり着く先は。でもなんか一番気になったのが、その小学校とかなんか学生時代の付き合いの話をちらっとしたと思うけど、何かの文章で見たけど、親友とか月一で会えたらいい大人になると、なんか学生時代って毎日会うとかってあると思うけど、大人になるとやっぱ仕事だったり環境があるから、なかなかそんな頻繁に会えるものじゃないと思うから、だから友達すごく仲がいい子っていうのは月に1回会えたらもう結構仲がいい方なんじゃないかなって思う派なんですけど、今パッて浮かぶのが、よく言ってるけど古賀葵ちゃんとか石上静香さんとか、よく会う中の一人だとゆみりちゃんとか愛花さんとは最近よく会ってんな。だからなんかそういろんな人がいるんですけど、なんか月に会えたら1回会えたら嬉しいなって。だから月に1回会えてすごい嬉しいんですけどすごい一日の中で得るなんかこうエネルギーっていうかパワーがすごい多いから帰り道充実してたわって思うんだけど、プラスなんか別の疲れみたいな何なんだろうねこのチームね。月1で摂取できる量がすごいよね。得られるもん 100% 得られればいいのに 300% ぐらいくれるから、なんかすごい電池いっぱいもらったなみたいなそういう人間関係もあります人それぞれ、そうだね、人それぞれです。またやりましょう、質問コーナー。はい、あとなんかすっごい久々になるけど100の質問コーナーとかもまたやりたい、そうですね。またなんか変わってる気がする、同じ質問でも違う回答になってたりしそうですね。今回はここまでとなります。参考になったかは分かりませんが、また別の機会に何かあったらぜひ質問してください。バイバイ。